ゲームデータをロードするんですか？感想とかいらないからね。私養子猫だから和装は合わないって自覚あるの。ゴロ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 ニャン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 ですよね。わかってますね、歌唱さん。そうかしら。まあ、歌唱がそう思うのは自由だけど。あ、いけないのに、妄想しちゃう。歌唱さんが、めいちゃんの帯を引っ張って、くるくるくるー、なんちゃって。そんなめいちゃんってば、エッチすぎだよ。シナモン潤っちゃう。蹴るわよ。おいおい、モンシナ、廊下まで聞こえてんぞ。恥ずかしいな。にゃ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 。お待たせ、みんな。ごめんね、着るのに時間がかかっちゃって。でかすぎんだよ、ナッツ。え？時間がかかったのはお姉ちゃんが小さすぎたせいだよね。どうしても大人用がいいって言ってたけど、子供用サイズのしか合わなかったじゃない。ちょ、あ、ごめん、バラすな。チョコバニー、笑ってんじゃねえ。理不尽。いや、私は別に変じゃなくてよかった。バックログジャンプするの？私は別に気にしてねえよ。変じゃなくてよかった。まだ夕食までは時間がありますが、いかがしますか？ゴロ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 。にゃーん。にゃーん。にゃーん。もう温泉に入れる時間ですが。着替えたばっかで風呂ってのもな。すぐ温泉に入りたい気もするけど、髪を濡らすと乾かすのに時間がかかるのよね。せっかくだからいろいろ見て回りたいですね。賛成。僕初めてだからすっごく気になるよ。いろいろ見てみたい。観光、社会見学、郷土研究。ありがとうございます、ご主人様。私たちは自由の身。よし、久しぶりにゲームでもやるか。ゲーム？めいちゃん、さっき卓球台がありましたよ。シナモン、私に勝ったことないでしょうに。まあいいわ、たまには本気を出さないと鈍るし。卓球。さっき美味しそうな匂いがした。あれ何かな。そうだった、ショコラ気をつけます。兄様はどちらへ行かれますか？
意外とやるわね、バニラ。この私と互角だなんて。互角？ポイントは私が先行している。言うじゃない。久々に本気が出せそうね。ゲーム後に次は本気の本気なんて。言わないわよ！はぁ、せい！ゲームデータをセーブすんのか？あら、箇所、どうしたの？あ、ご主人。何を言っているのかしら？こんなの遊びよ。さっき本気と言っていたけど、次から本気よ。ご主人、それは違う。猫でも苦手な子は苦手よ。シナモンなんてすぐ空振りするし。ショコラは手でキャッチしちゃう。そうかも。まあ別に意図的に避けてるわけではないし。たまには遊んであげないと。それは年長者である私のセリフでしょうか。私はまだ本気を出すと言ってない。まさか。あ、いえ、そんなわけが。バニラが意外と器用で驚いたけど、まだ私の方が早いはずよ。あ、シナモンが呼んでる。え？隙あり。勝利。認めるわけないでしょ。なし、濃淡、絶対に許さないんだから。シナモンが呼んでるとか嘘じゃない。ふぅ、負けを認めないとは。ふきですね。